どうもお疲れ様です。まあそうですね、過去にあの一発の動画で何千回も回って、で制約が400件ぐらいありましたんで、まあ1割ぐらいの方かな、あの申し込んでいただいたってことになると思います。まあ申し込みっていうか売れたってことになるんですけども、やっぱびっくりしましたねあれはね。まあでも潜在的にかなり売れるんではないかなと思いながらやっていたところもあって、まあそうですね、まあ市場がホットだったんでしょうねきっとね。私もライブ放送すればね、あと100人前後の方が見てくださったりとか、 YouTube アップロードしても1000人を割ることがなかった、1000回転を割ることがなかったっていう時は随分続いたんですよね。当時は Facebook をやっていたところもあって、 Facebook でライブやって、それを後ほど YouTube にアップするって感じで、両方に、まあ、マーケティングをかけてたっていうところもあるのかなと思います。でライブ放送はね、終わったと思ったらまたすぐにやって、連続ライブ放送やったりとか、ライブ放送を Facebook でやって、こっちで YouTube ライブやったりとかっていうのもありましたですね。思い出すな。今はね、ほんと吉谷さんと同じように問い合わせってバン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 あるわけじゃないんですよ。まあほんと日々ね、50件から100件みたいな時もあったんですけど、今はそんなない日もありますからね。その分既存の塾生さんに丁寧にこう一人ずつ対応できて、でその人たちが成績を上げていくってことになるんで、速稼塾に入ってくださった方でもうね、2年とか3年とかもっと4年5年とかやってる人の中でチョイスして、1年がかりで二人三脚でやっていきましょうっていう計画はまあ当たってますね、こっちからこうどうやったらいいかをやるみたいなね。であれなんですよ、質問によってその人のレベルが分かっていくんで、ある一定のレベルに来るとその質問しなくなるよねっていうのがね。例えば時間をどうやって作ればいいのか分かりませんなんて質問も来ないですよ。なんじゃそりゃみたいな思いますよね。人の動画見てる暇があったらやれみたいなことになっちゃいますね。それからいつまでに稼げますかとかね。いや、いつまでに稼ぎたいんですかっていう、こっちが聞きたいですよね。3ヶ月以内に稼げるようになりたいっていうんだったら、やること相当多いですよとかね。まあでも稼げる稼げないで言ったらね、毎月1万円の副収入が得れるようになるのは、今月からでもできるんで、そこから行きましょうみたいな感じですよ。毎月1万円が安定してきて、それが2万になり3万になり、1年経ったらプラス5万になれば、もうこれは御の字だと思いますからね。だからいや1万2万でちょっとやる気にならないですよって人は、10年経っても1万2万すらいかないんですよ。でも今の生活プラス1万だったらこれできますからね。そこからやっていこうっていうことだと思うんですけどね。よし。